ほどお前もなくしたなそしてなくした者の,の痛みにうなされるその痛みを憎しみで緩和しようとするしかしその痛みは消えないそれなのに人は。 見にくいかお前も鬼だなもはや人間には戻れないお前も私も人間も隠れも出来はしないいいだろ私の鬼を見せてやる <music> ついてこいビッグボス しかない,いざという時はこちらにも戦う準備があるそれが奴への抑止力となる戦争に持ち込むのは本意ではないはずだナバハの老人に何を聞いたそれはサイファーが導き出した一つの回に過ぎない私の意思とは違う ぐらいの時から君を知っている私は昔から君の裏側にいた1964年ソ連領内フォックスの初仕事の時君が失敗したら私が脱ぐことになっていただが君は仕事を立派に成しとめたそれで君が持ち帰った情報はちょっとした金になった まるで私たちの未来は決められてしまったようだ調査は私にある考えを話したワシントンは金の使い方を知らない だからあの金は帳簿を分けたいと。少佐はそれを使ってアメリカの裏側に支えのような組織を作りたいと。サイファーだ。君も知る通りな。あれは彼にとって友人の友だ。え幸福だった。世界への、とりわけアメリカに対して。 アメリカは自由の国、ね、移民の集まりだ国民は溶け合わず人種ごとに分かれて暮らしているそれぞれに異なるルーツがアメリカは多種多様決して一つではないだが彼はそれを一つにしようとしているそれぞれの意志を 国民一人一人が自由意志で国と同じものを求めるそんな単独行動主義を個人になど任せられるはずがないそこで少佐が求めたのは情報で言葉で無意識を統制するシステム 世界を一つ,ずつ少佐はそれが友人の意思だとだが少佐は彼女の望みなどは分かってない彼が歩くよりいや生まれるよりも前から彼の母は英語だからだ言葉をなくす痛みをまだ知らないのだまだな少佐に彼女の意思は分からない私とは違う 私は小さな村で生まれた幼い頃外国の兵隊たちが私の村を奪った大人から引き離され彼らの言葉を植え込まれた戦争が変わるごとに支配者は変わりその度に違う言葉をしゃべらされた言葉とは奇妙だ言葉が変わると私も変わった性格 の考え善と悪戦争にこの外見を変えられたよりも深く言葉は人を殺す私は言葉に支配され言葉は私の中に寄生したある思想家は言った人は国に住むのではない国語に住む国語こそが我々の 私の祖国私の真実は奪われたのだ私に過去はなくなった。あるのは未来だけだ。った報復という未来人の言葉に寄生する者たちへの報復だ。その方法は、そうに学んだそして私は分かった彼こそが 報復すべき相手だだったのだ彼が人々を支配するために選んだコードこそが言葉のコード空間を行き交う情報のコード時間に連なる遺伝子のコードそれらを制御してサイファーはゼロは世界を一つにしようとしているのだ。 コードは人々の頭に入り込み内側から吸い尽くし次のホストへ伝染する世界に寄生しているのはそうゼロの方なのだ彼は人々をさらに蝕んでいく私がこの世界に生まれた自由を殺し私の歩んできた道を殺し私の進むべき道を殺す 私たちはその時代に殺されたまま生かされるそして世界はゼロになるサイファーのコードが世界を支配しようとしている支配できるとそれらコードの元となる母語こそが英語なのだ言葉は肉となった私の最後の 英語を教えてある生態中の英語核だこれで私は英語を殺す私は世界に救う英語を駆除する全ての民族は息吹を取り戻し現在各未来を勝ち取るだろうこれは民族浄化中などではない民族を解き放つ 民族解放中なのだ世界はありのままでいい英語という共通言語を失えば世界は分裂するだろうそして世界は自由になるだが人々は苦しむはずだ原始に世界には新しい言葉が必要となる こメタルギアだ拡散した核が国と国を隔たりなくイコールで結ぶ平等になる他には何も言葉はいらないあらゆる勢力は互いを認め合うしかなくなる人々は自らの痛みを飲み込んで失われた手を互いにつなぐのだ世界は一つになる そのための戦争は平和である。 世界がサヘラントロプスを知る時終末時計の針はゼロを踏み越えて動き出すのだサヘラントロプスがその偉大なる第一歩をこの第一に踏み打つそれは言葉を蹂躙された全ての民族の独立を知らせる鐘なのだ 公公的 私たちだけじゃないここにももう一人鬼がいるお前への報復心だけがあの男を動かす時代は常に人の報復心で動かされているのだお前が私に生かされているようになあの男もお前のために生きている見せてくれ していこれほどの報復信号